クール代表水野です。今回のテーマはこちらです。失敗例から学ぶ正しいハーフアップの作り方です。プロセス通りしたんだけどなぜかうまくいかなかった経験あると思うんですね。今回はハーフアップのよくある失敗2つをまとめていますので、ぜひ最後まで見て参考にしてください。それでは解説していきます。はい、ではまず失敗でいきます。今回は定番のハーフアップをします。表面の紙をゴム止めして、ボリュームが出るようにして、前の紙ですね、前の紙を三つ編みしてくっつけます。で、一つ目の失敗例なんですけど、この表面の紙ですね、表面の紙を角度ですね、ゴム止めするときに角度が上がってしまう失敗です。セルフでするとどうしてもこれぐらいの角度になってしまいがちです。こうなってしまうと、まずここに空間が空きますので、三つ編みしてもなじまないのと、全体の離れたシルエットから見てもバランスが悪くなります。もうちょっとこれぐらいの角度で全体的なシルエットを作った方がバランスが良くなります。続いて2つ目の失敗いきます。遅れ毛を残して、この前の髪を三つ編みして後ろに組み合わせるんですけど、この時にどうしても角度を、本当は後ろなんですけど、セルフでするとどうしても体勢がきついので、前で三つ編みして後ろに組み合わせてしまいがちです。こうなってしまうとどうなるかというと、この角度のまま後ろに持っていくので、こう持っていた時に前の髪がこうやって膨らんでしまいます。こうなると顔が大きく見えたりとか、横から見た時のシルエットが悪くなります。左右できたら後ろの最初のゴム止めの位置で三つ編みをゴム止めします。これで完成です。そうですね、横から見て分かるようにここに空間があるので馴染みません。で、三つ編み前でしてしまったので、このような感じで前から見て膨らんでいるのが分かります。あと角度も真横でしてしまったので、ここにグレパスって言ってラインの跡が出ているのも分かります。これで失敗例のハーフアップの完成です。それでは一緒のプロセスで成功例をしていきます。まず一緒のように丸く表面の紙を取りまして、角度を下げてするとどうしても下の紙がゴム止めの時邪魔になりますので、こういったクリップで止めます。そして角度を下げて、先ほどこの位置だったので、この位置ぐらいですね、この位置でゴム止めします。これぐらいの位置ですね。ゴム止めの位置も低くして、ある程度きつく止めたら、このまま下げた位置で少し引き上げます。で、こうなるとこの紙がゴム止めでロックされますので、毛束を引き上げて後頭部のシルエットを高くしてバランスを良くします。で、ここの部分は8ですので、8は控えめに、トップの後頭部のところは少し高さを出して出すようにほぐしてください。これぐらいですね。続きまして、前の髪の三つ編みですね。遅れ毛を残して三つ編みです。で、先ほどはこの位置ですねでしたので、必ず斜め後ろですね、この後ろに最初に留めたゴム止めと馴染むようにイメージをしながら、鏡などで確認をしながら三つ編みします。こうですね。で、この三つ編みの編み始めの時に鏡で確認して膨らんでないかをチェックします。膨らんでなかったらそのまま進んでもらって大丈夫です。で、もしあまりタイトすぎるのが嫌いな方は、これぐらい編んだ時にほぐしておきます。ここを全部三つ編みしてしまうとほぐしにくくなりますので、三つ編みの途中で顔周りを少しほぐします。そしてこのような感じで三つ編みをして、で、後ろで左右でゴム止めするんですけど、少しほぐした方が華やかになりますので、この三つ編みをほぐしておきます。可愛くなるポイントは、きつく編んでラフにほぐすと立体的になり可愛いです。大きく編んで大きくほぐすと結構シルエットが大きくなりますので、これぐらいの感じですね。きつく編んでラフにほぐすと可愛くなります。これを逆側もしていきます。で、逆側もするときに、これ一度ゴム止めしてもいいんですけど、両方まとめたときにゴム毛先外しますので、めんどくさいので、後ろの髪と一緒にこの中でクリップで留めておきます。左右が完成しましたら、このゴムを隠すように三つ編みを重ねてゴム止めします。この時も角度が上がらないように注意してください。で、ゴム止めして少し引き上げます。これで2つのプロセスを正しく行った時のハーフアップが完成しました。
こういった感じですね。角度もきちんと下がってますので、バランスもよく、前も膨らんでなく、ここの隙間も空いてません。これで最後にヘアカフですね。こういった金具がついてるヘアカフが便利ですので、このゴム隠しに使えます。このゴムに金具を差し込むだけで簡単に装着できるのでおすすめです。これでお好みで少し毛先を巻いても大丈夫です。で、巻きなんですけど、全部強く巻くんじゃなくて、全体を緩く巻いた後に、この表面の髪ですね、表面の髪だけ少しこのように強く巻きます。で、少し間隔を空けて隣も巻きます。こうすることによって立体感が出ますので、全体強く巻くとどうしてもシルエットが大きく見えたりするんですけど、こういう感じでところどころ表面の髪を強くすることで、全体からどこの角度から見ても立体的なシルエットになります。で、最後に失敗例と並べてみます。まあ、こんな感じで後ろから見ただけでもウエイトの位置が、角度が上がってますので、バランスがあまり良くないのが分かります。これぐらいパッと見て印象が一緒のプロセスでも変わりますので、これはちょっと大げさな、ここまで皆さんひどくはないかもしれないんですけど、ちょっと大げさに私失敗例したんですけど、失敗例を意識するだけでも全然クオリティが変わってきますので、ぜひお試しください。今回以上になります。このような感じで皆さんの印象が良くなるポイントであったりとか、ヘアアレンジをもっともっと好きになってもらえる投稿をこれからもしていきますので、チャンネル登録していただければ嬉しいです。ありがとうございました。